いや、しげさんも何もするんだけど、2人とも変な嘘つくのやめてくださいよ。でも、冷麺、はい、冷麺、性欲強いからいけるんじゃん。性欲強いですよ、私オラウータンと同等というふうにオラウータンぐらい性欲強い。はい、先生、申し遅れました。私、陰陽師の阿部の冷麺と申します。全部取られちゃうじゃないですか。性欲強くない側じゃないですか。よろしくお願いいたします。あと、あの今日越してきたあのクロちゃんもだいぶ童貞っぽかったから。あ、なんか今童貞を集めてるんで。いや、そう、黒切りレイドさん。そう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 、はい、クロちゃんだいぶなんか年上好きっぽい感じ。黒切りさんめっちゃ熱かったっすよ。めちゃくちゃ言ってる。すごいなぁ。ムラムラしてきました、私。なんでだよ。どこが鳥が立ったんだ、今。こんにちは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 。例えば川上殿、何か最近肩が重いとか不調などありませんか？肩が重い。いやー、まあちょっと最近右肩っすかね、重いっつったら。ああ、もうそれ悪霊ですね。悪霊なんだもん。はい。よければあの私にあの払わせていただきたいんですけども。よろしいですか？ちょっと、いくらですか、払う。あ、もうそれはもうあのお気持ちで大丈夫です。お気持ち？はい。お気持ちが一番困るんだよな。あ、それでしたらあの、10で大丈夫です。あ、10で、はい、ありがとうございます。わかりました。それでは早速、はい、失礼させていただきます。お願いします。いきます。はい。百鬼を退け、教祭を払う、救急如立寮。で、川上殿の悪霊も晴れたでしょう。しょうもねー。よかった、俺やらなくて。こんなんで笑うの。辻殿もやりますか？本当にしょうもない。悔しいよね。体が重いとかありませんか？俺悔しいわ、マジで。あの、坪浦殿に見せたらコロコロコミックっておっしゃられました。こなんか、前より水気増してんな。あ、本当ですか？あの、5パターンぐらいあるので。ああ、そうなんだ。はい、腹の調子によって変わりますね。これ10万か、腹なんだ。あ、なんだなんだなんだ。あ、もしもし。ラッキースターみたいな。あ、そうや、剣。さっき、あの、クロちゃんっていうかレイドに聞いたら、うん、俺、何でもやりますって言うとったから。もしなんか一緒に出る相手おらんかったら。でもなんか人選権ないって言われて。人選権ないっすって。最初からそんなのなんか俺。でも俺より性欲強いって言ったら。性欲？俺より性欲強いっすって一応言いに行かん。後で、後でが今から。てか多分ここに来るから。ん？あ、今電話来たの誰ですか？さっきのニカリ。あ、ニカリさん。そう、ニカリがあのニカノリの主催やから。あ、俺より性欲強い人が来るって言えばいいですか？あの、来たがってるって。来たかってるっていうか、もしやるんやったら、いいっすよ、全然やりますみたいな。恐ろしいぐらい俺なんかまた言われそうですけど、お前何勝手に誘ってんだよ、性欲強いやつってなりそうですけどね。俺がどんどん変なキャラになってっちゃ。 AV の企画なんですか、やはり。出演料おいくらですか？それ聞いてください、聞いてください。それ逆に怪我するぐらいなんやけど。あ、請求怪我するんですか？あの、俺はあの、生命、黎明さん。あ、はいはいはい、266です。あー、オッケー、振り込み式で。あ、お、振り込み式か。すいません、ありがとうございます。いえ。まあでも、なんか、テンション上がっとったかな。おー、あれ、こんなに笑っちゃったんで。ありがとうございます。これで飯が食えます。これラブワゴンじゃないですか、モサラ。え、ちっちゃいな、ラブワゴン。え、ちょっと新しいアイテムに行かなければ。ラブワゴンのドライバーのナン。ラブワゴンです。ドライバーのナンです。乗ってください。え、乗ってください。そういう感じですか？えい。これバスツアーですか、もしかして？え、もういきなり？カモさん早く。3人しかラブワゴン。3人だから、これドライバーも参加するよ、ナンさんも。いや、頑張ってください。よろしくお願いします。ナンです。いってらっしゃい。えい、行ってきます。ちょっと待ってください。ラブワゴン行きました。行く、あ、すごい、運転行く、やば。めちゃめちゃ防犯ベル。新しい出会い探しに行ったんですね。すごいな。ドラブルだから大丈夫で、まあ、よければあの連絡先交換させていただいても。ああ、ぜひぜひぜひ。多分俺から連絡することないと思うんですけど。あ、まあ何かあの悪霊がいた際にはぜひ。ああ、なるほどなるほど、確かに。ありがとうございます。はい、失礼いたします。じゃあ何かあの悪霊があった際や AV の企画の際はぜひよろしくお願いします。はい。
たな、はい、失礼いたします。隠さずに言うなと、はい、言ったな、うん、しっかり言ったしっかり言ってますね。なんかね、色とか考えてお待ちください。ありがとうございました。失礼します。はい、ありがとうございました。ありがとうございます。またお越しくださいませ。色かタバコっぽいのがいいな。茶色かな。あれちょっと、はい、来て来て来て、あれちょっと待って、ちょっとレイメさん、あ、いらっしゃいませー。何してんすか。あの ただいま体験バイト中でして、あ、うん、川上様もネイルサロンに来たんですか。いや、そうなんでありますよ。まあ、ちょっと気になって。あ、素敵です。なんか店員の癖が、はいはいはい、すごい。え、それ服なんですか、これ。あ、こちらはあの男性の、はい、男性の制服であります。なっております。これはレイメンさんが勝手に来たわけじゃなくて、違うであります。指定の、はい、そうなんです。そうであります。ここで働く男児は皆この格好。男女？そうなんですよ。男児男児。あ、男児か。はい。なんか気になったりします？だいぶ服は気になりますね。着てみたい、着てみたいでありますか？あ、どうしたんですか？川上寝るするの？寝るしようかなって。めっちゃいいね。素敵です。頑張って。素敵でやります。素敵に仕上げちゃいましょう。はい、お願いいたします。じゃあ、アルカ様お願いしますわ。じゃあ、アルカ様。社長。はい。社長さんですか？はい、私、社長の物忘れだと申します。はじめましてですよね。はじめまして。多分、はい。これ店員さんはどういった基準で選ばれてるんですか。これはあのご希望の方がいらっしゃったらどの方でも体験はできるようになってますわ。なるほどなるほど。じゃあレイメさんは希望してきたと。あ、そうですよね。え、お知り合いなの。あ、はい、先日お会いしました、はい、あ、そうなんですよね。なんかあのエッチな企画の監督らしくて。違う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 全然違う。そうなんですか。なんか、え、この街ついなんかアダルティなものがなんか全導入された感じですか。全然違う。バスツアーをなんか実施するみたいな。違う違う違う、俺じゃないです、あれは。そうなんですね。はい。いや、しかも別にエッチじゃないです。そうなんですね。いや、知って、え、この街長いですか、社長は。え、私日数で言うと60日目ですわ。あ、じゃあなんかもしかしたら知ってるかもしれないんですけど、なんかあのラブワゴンみたいな。ああ、はいはい、あれだ、魔法少女カフェの店長。ニカノリってやつね。はい、ニカノリです。はいはい、ニカノリの話をしてたらレギオンで、あの勝手になんかそういうやつだってなんかでかい声で不意調した霊明さん。はい、私ですか、霊明様。いやいや、でもなんか良くないんじゃない。性欲の強い方を集めるとかいうお話してたんで。してねえよ。大丈夫、レベス様、耳鼻科行く。そうなんですね。耳の穴一回かっぽじった方がいいか。あ、じゃあ川上様、なんかあれタバコショップか何か経営されておりませんでした。あ、そうです、タバコ屋。ツイッターでお見かけしましたけど。あ、そうなんでありますか、はい、メインはタバコ屋で、はい、やらせてもらってます。なんで笑ってるの。すいません、めちゃめちゃ笑ってる。大丈夫ですか。大丈夫ですか。どうかなさいましたか。いや、制服がちょっとまず良くないです。良くないって言ったらちょっとあれかもしれない。いやいやいや、良くない。いや、手柄ですか、もしかして。おやめください。おやめください、ちょっと。お客様困ります。困ります、お客様。この美貌が分かりませんか。この筋骨隆々の美貌が。いや、そう、筋骨隆々。すいません、間違えました。制服はいいんですけど、レイメイさんが着てるのがちょっと個人的には。あ、ね、はい、じゃあ冷麺のせいってことね。ひどい、そんな素材がってことですか。素材が悪いっす。じゃあしょうがない、じゃあしょうがない。歌いますからね、あなた。歌いますからね。冷麺側に問題があるならしょうがないよね。法廷でお会いしましょう。法廷で。法廷で、はい。あ、でも名誉毀損です。いやいや、すいませんすいません、はい、ちょっと言葉過ぎましたね。はい、え、でもそれで言うと川上様もなかなかいいお肌してますね。そうですね、綺麗ですね。やっぱあのタバコ屋もやってるんですけど、メカニックやってて、これメカニックのちょっと制服で。あ、そうなんだ。あ、これメカニック、ね、まあ、制服っていうか、いや制服っていうか、まあ、勝手に僕がこれ着てるだけなんですけど、やっぱメカニック、お肌を見せたくなっちゃうの。そうで、メカニックは寒がらない。確かに、なんかすごい腹筋とかは割れてますよね。俺とレイメさんがこう合わさったらちょうどいい感じになりそうですけど。足
りない部分を補うってこと？なるほどね。タッキーが乗っ翼みたいな。川上殿の上着をレーメン殿に着せればいいんだ。そうですね。どっちかが全上乱やります、ね。そう、どっちかが上乱になる。どうしよう。じゃあすいませんネイルしてください。はいじゃあ。お客様お話が面白くて。じゃあルカ様先日お願いしますね。はい、お願いします。私全然持ってないですよ。でも俺勝ってた席に座るのやめてくださいよ。違う、私もそっち座ったつもりだったのに、なんかこっち座っちゃった。こっち座る？競馬のお知らせです。5分後にビッグレース。オラウータン？ああ、性欲がですね。ビッグレースございます。ちょっと落が発生してしまいました。ご参加の方は5分後ビッグレース競馬までお願いします。どうですか、勝ってますか？はい。オーバーだった今。もうこのまま棒立ちしたら立つかな、勝つ可能性があります。勝つという。おお、ということはもうすでに5万チップぐらい持ってる。4万ですね。4万ですね。はい。じゃあ参加してるんですか、レイメンさん。あの私あの方が作戦があると言って1万チップ預けろって言われたんで今預けてます。完全に限定じゃんけんしようとしてる。もらってないけど。え、ちょっと待って、もらってない、もらってない。いやいやいや、1万チップってあいつじゃ、なんだっけ、名前なんだっけ、あいつどこ行ってよ、どこ行ってよ、何お前死んでるやつがバカだから。残り時間12分です。ふないだ、ふない。時間がないですよ、ちょっとサンライズ殿の。残り時間12分。なんか俺2万チップ持ってんだよな。喧嘩にならない程度なら他人からチップ取るのありだそうです。喧嘩にならない程度なら。完全に一人ゴリラが騙されました。なるほど。一旦チップに1万ゴリラがふないに騙されました。怖いよね。ふざけるな。初めて会った人間に1万が付けるバカなんていないよね。騙しやがったのか、お前。レーメンって本当バカだよね。50万とさせていただきますので、どうか2位、3位も。殺されてる。あれあれチップチップ取られた。雨の黎明さん死亡しました。雨の黎明さん死亡しました。カジノでどうやって死ぬの。泣いてどうすんだよ俺。何か打開策、打開策はないのか。神殿、お金あるって言ってましたよね。誰だったっけそれ。5000チップ、5000チップ外の世界の1000万で貸しますよ。1000万スタンドあり。高すぎる。嘘だろ。おーぐにゃー。ほらー、いけるかなと思った。時間がね。1000万。よしよしよし、借りるのも欲しいです。え、借りる。借ります。じゃあちょっと先に振り込んでもらわないと。あー、承知いたしました。番号をお伺いしてもいいですか。阿部のレイメさん復活です。阿部のレイメさん復活。287。阿部のレイメさん復活。1000万借りる。すごい、復活しました。2万すいません川上さん、なんか2万チップあるから。あのルルちゃんが今全財産なくなってしまって、はいはいはい、私のチンチロ勝負して、ええ、私が勝ったらルルちゃんにあの1000、まあ、1000チップくださいませんか。1000チップチンチロで。じゃあ5000チンチロで。じゃあ5000チップね。ちょっと待ってね。いいんですか。いや違う違う違う、お前じゃない。どけー金の坊主ども。どけどけ。これは俺の借りだ。ありがとうございます。あいつをなんとかしろ。渡しましたよ、レイメンさん。ありがとうございます。俺がネイルショップで貯めた1000万。残り9分です。残り9分だよチンチロ。くっさ、フランシューのタイプの部屋、今の。なんてこと言うんですか、おやめください。くっさ、お前。なせえな。え、見てなかった。もう一回お願いします。鏡殿、もしかして、また何か怪我をされたんですか。今取れました、ケツンさん。いや、なんかくせえ、なんか身出てんのよね、さっきから。なんですか、先ほどから。わかりました、私の借金が。ちゃんと除霊できてないんじゃないですか、レイメイさん。除霊してくださいよ。あれ、とっておきの私にお任せください。では失礼させていただきます。百鬼を退け、調査を払う、救急に寄りつるよ。長い。やっぱ右出てるやんか。何ですか、言いがかりですよ、完全に。嘘つけや。絶対出したら、ケツ見せてみ、絶対モルトルやろうが。安い肉食った後の感じやね。
ほんまに。え、こういうのを川上さんとかが受けたってこと？あ、そうですそうです。いや正直俺の時はぶっちゃけかなり水気が多くて笑っちゃいましたね、だいぶ水気が多いタイプか、いいね。そうですね、多分最初ケッツンドロにお聞かせした音と同じですね。あー、あれね。はい、同じ音再現できるんだ。これ一本でやってんの？なんか若手芸人みたいに言うのやめてください。一発屋一発屋なんですか、うん、一発屋。え、正式なジョブは一個もついてないの？そうですね、まだなんか体験とかでいろいろとお邪魔させていただいてる形ですね。フリーターか。そうですね。いてー、ずいぶんいかつい車いるなぁ。あ、これですか？7億です。7億？これあれですよね、トラックス。わ、すげえ。よくわかる。あれ、トラックスじゃない？これもトラックスです。なんて、あれ7億ですか？わぁ、今日やっと買えたのに。すごいですね。え、そんな金どうやってこう稼ぐんですか？除霊じゃ稼げないですよ。くそなかなか言うじゃないですか、ケツンドロも。悔しいですね、今のね、この令和の時代、本名じゃ稼げないです。おい、ふざけんな、こいつ。ちょっと横に止めた方がいいかもしれませんね、この道路脇に。いやー痛ー危ないでしょ。ありがとうございます。ただミスると死ぬんだ。ありがとうございます、いただきます。なんかもうちょっとパターンあった方がいいんじゃないですか、除霊にも。初めは指が先に悩みなんですよ、それ。除霊のダメ出しを受けた。エッチな人から電話かかってきたんで出てきます。エッチな人もしもし。あ、もしもし、川上さん、こんばんは。今忙しい？はい、あ、いや全然、もうめっちゃ暇でした。大丈夫？はい、今山からいい女連れてきた。おー、山にいた。山にいました。あ、川上だ。どうも鏡。あ、鏡の。こんにちは。鏡だろ？だいぶイメチェンしましたね。はい。ほんわ。鏡。はい。エイトスター売ってる、エイトで働いてる藤子。藤子さん。はじめまして。タバコ屋行きたいっていうか。濃いやつしかいね。この車の向こうが濃いやつしかいね。怖いわ。すごい、この3人。三家ね、これ。さ、私、お三家なんですか？人影ですかね、私が。じゃあ。オラウータンじゃないかな。冗談が過ぎますよ。タコやってるの。名字って何？悪霊やつに模様を払ったりとか占いをするもの。占いもできるの？え、占いもできるんですか？いや、占いはあまり得意じゃないです。え、得意じゃないだけでできるんですか？確かに。まあ、占いして、占い。うん。ちょっと待ってください、ね。お前自分の口で言ったんだぞ、占いで行く。これは厳しいですね、初対面なのに。承知いたしました。それではお任せください。占われて。大河殿は A 型でしょ。そういう、そういう。それ占いなのそれ。合ってますか？それ投資とかそっち系じゃないの？俺は。A 型だ。おお、すごい。これが1/4。四分の一引いてきたな。これが私の力です。じゃあ川上は？勘弁してください、はい、本当に。行きますね。かわいい。行きますよ。どこまで行けるかやろ。いや、答え言ってないけど。大型ですね。違います。あ、もう。じゃあ俺は。え？A 型ですね。違います。これ大型パターンやな。本当に藤子さん、いいですか、うん、俺血液型陰踏んでるから。 A 型ですね。あ、違いますね。もうやんなんだよ、本当に。最初の調子が良かったからちょっとたくさんやってみたら。ウキウキで占ったんですか。占いじゃねえだろ。なんで急に無視するんですか。なんて言いました。皆様ちょのどしぼでちょっとでけえ声で喋ってもらっていいですか。ああ、そうですね。皆様何型ですか。
そんなあなたは何型ですか？私ですか？私は A 型です。必要な質問に質問に質問で返す。質問に質問で返すな！強気。恐れなかったのか親に！乗っかってきた。乗っかってきた。やだこの人怖い。あ、修理ありがとうございます。何の仕事してんの？私ですか？だいぶホワイトタイガー殿はマイペースですね。私はそうですね、あの陰陽師として皆様にお祓いなどをさせていただいたりしてます。お祓いしてお金取ってるの？まあそうですね、またとはいえあのお気持ちなので、あの10万円でもいただければ嬉しいです。この町に幽霊出るって知ってる？え、そうなんですか？本当に出るよ。この町に灯台あって夜になると出る。はい、はい、はい、あでも悪い幽霊じゃないなら私はお祓いはしないつもりなんですが、どうなんですかね。いいか悪いかも見てきて確かめてほしいから。両方路にも、うん、お化け出るって。あら、じゃあ行く。あ、いや俺ね、俺25分からちょっとレースが。めっちゃレース。あ、そうですか。永代ですか？はい。ああ、私それちょうど出ようと思って修理来たんですよ。ああ、そうなんですね。これ出てんの、はい、これ、お、やばいですかね。いや、まあ早い、うん、早い。ええ、なんでしょう。早い、待て待て。痛い。何がするんですか？すいません、すいません、失敗しました。なんか新品のニトロ缶とか持ってる人いません？なんかあの中入ってるやつ。ああ、持ってるっすよ。あ、入れましょうか。上書きしてもらっていいですか？はいよ。大丈夫ですか？ええ、死んでます。あ、大丈夫ですか？はい、今死んでるっていうか松葉勢なんで。あらあら、はい、あれ、お気になさらず。はい、はい、斜めの台ってどうやって飛べばいいんですかね？あそこはちょっと右向きに、はい、なんていうんですかね、まっすぐ走ってきて飛ぶと左側に飛ぶじゃないですか。飛びますね。もうちょっと右に意識して飛ぶ感じにして、で進入が190キロぐらいです。190キロ。ああ、なんか進入するときってこう斜めに入る感じなんですか、それともこう左から右にグイッといく感じなんですかね？まあこの川辺ギリギリから飛ぶ感じですね、はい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 、右に。ああ、向かって。なるほど、わかりました、ありがとうございます。はい、頑張ってください。はい、うまい、いける。飛びすぎた。やっぱ飛びすぎた。最近安倍の霊明見てないな。逮捕されたんじゃないか。コンテンタールってあれ、あのアルコールの度数的な。うん。え、私日光。こんにちは。こんにちは。ああ、ごめん、その。あ、レイ、ヤッホーイ。お疲れ様です。お疲れ様。退勤？はい、退勤して、今、レース行ってきておりました。おー、オッケー。楽しんでるね。はい、ありがとうございます。どうぞ、どうぞ。はい、すいません、お話中に。いえ、何買いますか？そうですね、タバコの、なんか、メンソールのものってありますかね？あ、いっぱいありますよ。はい、じゃあ、それを20本お願いいたします。強めから、弱めまで何がいいですか？ああ、じゃあ5ミリでお願いいたします。5ミリ？ちょっと待って、はい、5ミリのメンソールねえかも。あ、大体何ミリぐらいが普通ですかね？8ミリ、10ミリ。うんうん、あーうーんぐらいかな。おー、それでさ、じゃあ7ミリ。あ、7ミリいいですね。7ミリ、何本いくっすか？じゃあ20本でお願いいたします。コメントが吸ってそうだ。逆も。はい、セーラム。おー、ありがとうございます。なんか初めて見るパッケージですね。え、本当に？はい。あれ、もう何本渡したっけ？あ、20本です。20本か。お疲れですか、もしかして。じゃあ、まあ、どちらかといえば。あ、よければ私が払って差し上げましょうか。あ、お願いします、ぜひ。あ、承知いたしました。それでは失礼させていただきます。百鬼を退け。防災を払う救急に寄り連れよ。今日小さめだな。いかがでしょう。まあなんかちょっと疲れが取れたような気がします。あ、本当ですか、よかったです。はい、ありがとうございます。
いえいえ、これも陰陽師の仕事の一つですから。ああ、そうなんですね。ありがとうございます。はい、もちろんです。また疲れたらお願いします。はい。はい、請求書は？あ、送りました。あ、送ります。あの仕事で、はい、うん。はい、ありがとうございます。いえ。またぜひよろしくお願いいたします。はーい、お願いします。はい、失礼いたします。黎明、なんでお前警察なんだ。警察ではないだろ。キャバクラとかで働けよ。どう考えても捕まる側の人間だろ。すみません、オルジェイ、一緒にお願いいたします。やばい、ごめんなさい、ごめんなさい、ごめんなさい、血が出た、すいません、ごめんなさい、ああごめんなさい、やばい、どうも、大丈夫ですか、ごめんなさい、もう俺を捕まえてください。双子の人来た。双子ですか。なんか、はい、ヤブさんと大川さん、えこれの、うん、なんか親戚みたいな髪型、足して2で終わった感じですか、私もしかして。いや、髪型で言ったらまんまじゃないですか。髪型まんま一緒っす。髪型ヤブ殿一緒ですか、私たちと。はい、でも俺の方が先待ち来てるんで俺のパクリっすね。なんでそんなこと言うんですか、ちょっと。いや、でも髪型違いますよ、私たち。違う。言い方強い。ほら、一緒の方がちょっと縦カット気味ですね。わかんねえ。よく見たら違いますよ。まあ、てか警察、さっき俺ステータ見たんですけど。はいはいはい。え、受かったんすか。そうなんですよ。なんで？改めまして、陰陽師兼警察の。なんでって。俺の黎明です。なんでって何ですか、なんでって。なんでそんなこと言うんですか。いやいや、どちらかといえば捕まる側なのかなって思って。なんでそんなこと言うんですか、ちょっと。ちょっと強がすぎますよ、鏡殿。そうですかね。すいません、すいません。あ、いえいえいえ。なんかね。そうですね、何かあった際はぜひ私にお声掛けください。何かあったら？はい、お払いでも何でもいたしますよ。警察にお払いか。実際ご依頼は何件かいただいてますね。いただいてんだ。はい。どういうのが多いんですか。そうですね、なんかこう高級住宅街に出た女性の霊ですとか、あとはJTS が最近営業再開したので、それのですかね、こうお祝いというか、お墓の悪霊払いというか。神棚で、ね、はい、へえ、警察も人手不足なんだな。まあそれは否めないですが、なんかちょっと意味合いが違う気もしますね、それは。いえいえ、そんなそんな。はい、請求お願いします。はい、ありがとうございます。選びようがあるというか。でもいいっすね、選びよう。捕まえてます、結構。そうですね、今日も何件か検挙いたしましたね。へえ、すごい。いやー、とはいえ難しいので少しずつ慣れていきたいところですね。まあまあ、でもレースで出すもんね。そうですね、なのでやはりレースのなんていうんですかね、経験がすごく生きていますね。ああ、まあまあ、しかもレースと違っていざとなったら打っちゃいいですからね。まあまあ、とはいえやはり選手防衛ですからね。打たれてから打つというのが基本なので。ああそうなんですね。はい、まあ時期にもよりますけどね。まあ、でも静止命令とか無視してたら打っていいんじゃないですか。ダメなんですか。そうですね、なんでまあ事件にもよりけりですね。ああ、すごいな。まあやはりそうですね、犯罪されてる方も市民の一人なので。すごいな、めちゃくちゃいい人みたいに感じ。いやいや、いい人ですよ。なんでそんな今まで変な人だったみたいな。いやいや、だって大丈夫っすか、はい、警察で。いや、もちろんですよ。私どこからどう見ても警察じゃないですか。いや、なんかオラウータンの居場所が。そう、誰ですか今オラウータンって言ったの。オランウータン。ちょっとオラングウータン、ウータン何ですかそれは。それで言いますと、最近私式神を重複いたしまして。式神を重複。はい、オラウータンではないんですけれども。よければお見せしてもよろしいでしょうか。握力、はいはいはい、握力500キロみたいな。いやいや、ちょっと渋滞してますね、情報が。お願いします。それでは失礼させていただきます。はい、カムサカに立つ新玉よ、我が目の前に下ろしたまえ、例年権化スザク。でもね、さんさ、スザクって言った時にオチ分かったって。
じゃあ、そんなこといいですか、ちょっと。こちらがスザクでございます。これスザクか。はい。だって俺知り合いがこれ、としあきって名前つけてたし。としあきですか。はい。別個体ですかね。ですかね。はあ。とし、うん、としか。としあきかな。としか、としあきかわかんないから。ああ、うん。かわいらしい名前ですね。スザクか。そうなんですよ。白個もいけそうですけどね。何度でも蘇りますよ、でも。あ、そうなんだ。はい。便利っすね。これ何に使うんですか？これですか？そのうち犯人、こう、襲わせようかなと。ケースザクみたいな感じで。ああ、いいっすね。はい、頑張ります。頑張ります。でも、なんか、チーターだか、ピューマだかを変える。ああ、それで言うと、実は白個もいるんですよ。うん、もういるんだ。ちょっとお見せしてもいいですか？はい、それでは失礼させていただきます。もうオチがだって今カムサカに立つ改まよ我が目の前に下ろしたまえ例年権下白虎。最初にちょっと韓国語みたいなの喋るの何？カムサカというちょっとあれですね。あ、本当だ、白虎。わーわーわー、はい、ガチだこれね。噛まれたら一撃っす。そうなんですよ。へえ、すげえ、かっこいいですか、かわいい。こっちの白虎の方は本当に犯人を襲わせたいんですよね。ああ、これはね、ガチで一撃っす。そうなんですよ。私先日間違えて白虎切ってしまったら襲われて、なんかめちゃくちゃ怒ってますね。戻りなさい。なんかちょっとあなた怒ってますね。だってほら。やめなさい、やめなさい。本当に強いですよこの白虎。あ、戻りました。ああ、またなんか車とか修理の際とかぜひよろしくお願いいたします。はい、お願いします。ハロウィンの時ゾンビ相手に大活躍したらしい。ハロウィンの音で全員大活躍？いや、なんかハロウィンでハロウィンでね、はいはいはい、ハロウィンでね、なんつった、もう一回、もう一回。ハロウィンの音で全員大活躍？あ、活躍っていうか、ちょっと無線と混じってちょっとよく聞こえなくて、ちょっと下げますね。活躍みたいなこと言ってたけど、大活躍。自販機行ってきます。自販機開いてらっしゃい。はい。ハロウィンが何ですか？ハロウィンの時に、うん、祭壇を探して、うん、そこから、まあ、なんかね、ちょっとこう妖怪というか霊というか、はいはい、ゾンビというかが出てくる時に、うん、みんなそれと戦ってたんですけど、はいはいはい、さっきのペットがいるとめちゃくちゃ活躍してたらしいです。あ、襲わせることができるからパンクしてくれる。なんで一人称の？じゃあ実際に、なんでわかるんですか？なるほどな。普通に警察業務でも使います。ってちなみにバレるんで、はい、女の人とかこう見てたらバレますよ。めちゃくちゃ恥ずかしいじゃないですか、それちょっと。私今までバレてたんですかね、じゃあ。いや、そうっすよ。まあ完全にバレてた。こいつなんか一人称で見てきてんなって。じっくり、じっとり見てきてんなって。ちょっと一人称していただいてもいいですか？ん？いやいや、もうそれは教えれないよ。情報はただじゃ渡せないよ、やっぱ。何番ですか？本当に払おうとすんな。そんなに気まずいんか。俺が一人称です、これ。今。はあ、なるほど。一人称外すと。どうなる？あー、ちょっとキリッとなるんですね。そうっす。うん、なるほど。この状態で、だからこうやってキリッとこうやって見てたことになるんですよ、こうやって。しかも調整とかしてたらこういう動きになるんですから。うわー。そんな感じになっちゃうんですね、うん、うわぁ、ちょっとおいそれと一人称できないですね、じゃあ。いや、もう遅いっすよ、多分。え、だいぶ舐め回してきたでしょ。うん、いや、そんなことはないと思うんですが。動揺しすぎでしょ。帰ります。心当たりありすぎだ。それではありがとうございました。ありがとうございました。はい、あれ、ああ、そうだ、お祓いしてもらおうと思ってたんだ。お、私にできることであれば。いや、ただちょっと今度もう一人、その一緒に払ってもらいたい人がいるんで、その人いるときお願いします。ああ、ぜひぜひ。その時探したんですけど、ね、職務中でもお電話いただければ、向かいますので。わかりました。ちょっとね、お電話しようと思ったんですけど、いなくて。ああ、かたじけない、それは。かたじけない。そういう喋り方でしたっけ？あ、そうですよ。片付けないか。何ですか？いや、なんか武士っぽいなと思って。ああ、まあ、そうですね。最近なんか警察にも武士の方が増えましたね。え、そうなんだ。そうなんですよ。え、
ちょっとよければお二人私の車にステッカー貼っていただいてもいいですか？おいいですよ。ありがとうございます。はい、ちょっと街の皆さんにステッカー貼ってもらって、なんかパソコンみたいな感じにしたいなと思って。ああエンジニアのパソコンね。 あそうですそうですそうです。でもあれですよ、これ確か枚数決まってませんでしたっけ？10枚。えっ、あ、まあ今増えたかな、20枚か。1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11,12,13、もう13枚買っちゃってます。まあどこのタイミングでなんか too many みたいなこと言われるんですよね。どこに貼られてあるんですかこれ。あ、こっち側か。はい、うん、なるほど。そっち側に貼った方がいい。いや、こっち側の方がいい。なんか前面に貼りたかったんですけど。はいはいはい。わあ、そうなんですね。あ、そもそもあれ、所有者以外が貼っても大丈夫なんですかね？あ、もちろん大丈夫です。おお、みんないたずらされてますよ。あ、そういうもんなんですね。たまにギャングのステッカー貼ってあるじゃないですか、パトカーに。え、そうなんですか？はい、あれいたずらされてます。ああ、じゃあ私のパソコン、パトカーもちょっと確認した方がいいかもしれませんね。おお、ありがとうございます。 おしゃれですね。はい、もうハゲてる感じも。ああ、いいですねいいですね。はい、じゃあうちの店のステッカーを後ろ貼っておきます。ああ、ありがとうございます。あ、かっこいい。こっちがぴったりですね。いやー、からじきね、ありがとうございます、ありがとうございます。いや、嬉しいです。これレース用ドラグル？あ、そうですそうです。うわー、ドラグル来た。はい、なんか意味嫌われてるらしいんで、ちょっとお札貼っておきます。それ貼られてる、貼っとくっていうか、もうそれ貼られてる感じじゃない？了解っす。ソイミルクちゃんも戻る。よろしくお願いいたします。改めまして、私陰陽師の、間違えました、向き。川上さん、前に言ってましたね。ちょっと無視しないでください、ちょっと。いや、マジでね、この子、そういうとこあるから、ごめんね。天然なんですね。ね、もうね、タゲが急に変わっちゃうのよ。ああ。そう。私似てるのに綺麗。あ、かわいい。キュンですね。萌えです。いいんだ、お互い。はい。ええ、絵ならええか。ええならええかって感じですね。タバコあざす。タバコあざす。はい。なんかドラグ意味嫌われてるらしいので、ちょっと封印しておきました。ノックスに乗ってんだなお前。はい、レースではガンガン使います。なんで、ね？あんなんで突っ切りされたのたまりもねえ。お疲れ様でした。なんだね。呪われた車みたいな。そうなんですよ。なんかステッカー20枚ぐらいってお聞きしたんですけど、普通に40枚ぐらい貼れてるんですけど、大丈夫ですかねこれ。やぶしたがいる。サンライズ殿のお祓いをさせていただきます。お願いします。あれ、いつの間にか始まってる。百鬼を退け、教祭を払う、救急如立領。兵で取るやんけおい。失礼いたしました。私、修行不足の上、どうしても活躍に力が入ってしまい。俺のレメイさんはヘリのステッカーなんかいじりました？いや、私は触ってないですよ。あれ、とりあえず取ってもらっていいですか、サインで。どれですか？誰が貼ったか知らないけど、外してもらっていいですか？え、このバンのやつですか？いや、こっちです。お、どれですか？貼ったなんか、貼ったんか、お前。私じゃないですよ。これ知らないですよ、私。しかも、こんなとこに。あれ、サンライズ殿貼りました？貼るわけねえだろ。え？お払いは？あ、なんとなったの？お前、屁こいて。お払いは？屁こいてどうなったの？さて、そろそろ寝ますか。お前、屁こいて終わりか、お前、おい。なんか、あんまりそこら辺は突っ込まないでください。こんにちは。ん？あ、タバコ買いに来ました。ん？こんにちは。タバコ？はい。なんか記憶失ってますもしかして。じゃあタバコをお任せで10本お願いいたします。お任せで10本、じゃあ1本50万のタバコを。10万円でお願いします。10万しか買わないのか。1本10万。え、
あ、1本何万ぐらいでしたっけ普通。いや持ってますねお客さん。じゃじゃじゃ、かわしてください、かわしてください。はい、101100個、101、はい、101100個。黎明さんにお似合いのタバコか。ああ、いいですね。ちょっとそれで見繕っていただきたいです。じゃあこれで1本2万なんで。ああ、ちょうどいいです。10本でいいんですか。はい、10本で。はい、ギャルピース。ギャルピース、これは私ギャルと見られてるんですか、もしかして。いやいや、なんか好きかなって。あ、ギャルが、うん、分かってるじゃないですか。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。はい、はい、払いました。ありがとうございます。はい、あざした。キモいな。キモいとか言って。ちょっと聞こえました、聞こえました、聞こえました、ちょっと聞こえました。あざがキモいって。いやいや、違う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 、どういう意味ですかそれ。違う違う、違いますよ。違います。はい、私のなんか誤解ですか、もしかして。違います違います、全然そんなこと言ってない。言ってない、そもそも。そもそも言ってない。いや、聞こえましたよちゃんと。聞こえました。証拠は。言ってましたよね。裁判しますか。じゃあ裁判。裁判。タイは、いや、いいです。絶対負けますよ、あなた。そうですか、ね。ちょっと私の反応がキモかったかもしれませんので、それはちょっと申し訳ないですね。いやいや、とんでもない。そんなこと思ってないんですけどね。あ、すいません、追加で。もしかしたら私の心が生み出した幻聴だったのかもしれません。本当ですよ。失礼いたしました。それではまた。はい、じゃあまた。40。こっち見てる。なんか言われてる。孫いるの？なんか見てない。じゃあ覗かれてますよ皆さん。うん、500多すぎ。さあ500は大変か。300、はいはい。300。あります、あります、あります、すごい。ありがとうございます。ちょっと待って、市川さん今俺の車蹴りませんでした。すいません。あー、やりますね、なかなか。どうして。すいません。いや大丈夫です、大丈夫。素晴らしいです。警察の頭にはちょっと蹴り入れてやろうと思って。あ、そうだ、何を仕事してるんですか、ちょっと。ちょっと、いや、すいません、こっちのセリフですよ。じゃあ気をつけて。こっちのセリフじゃないですよ。ありがとうございました。あ、何ですかその指は。え、何ですかその指は。え、知らないみたいな。怖いですよ、ちょっとリアクションが。出てたでしょ、今、堂々と中指を。いや、本当に頑張ってください。暇なんだね。あ、ありがとうございます。ピーポーピーポー言ってんのに。行ってきます。応援してます。いや、もう降りてきそうです、めっちゃ。めっちゃ似合ってます。気使わせてるな。いや、使ってないですよ。いらっしゃいませ。修理お願いいたします。はい、わかりました。いらっしゃいませー。はい、お邪魔いたします。邪魔だと分かってるなら帰ってくれ。え、なんですか急に。お客さん。なんですか。いや、もうそういう礼儀というかあれですよ。そばのあやですよ。そうか、そうか、はい、すいません、そうですよね。いや、皆さん最近それよく言われてますけど、流行ってるんですか。ん、なんですか。なんか、マニュマルなら帰ってくれみたいな。いや、俺初めて聞いて言ったかも。あ、そうなんですか。あれ、なんだ。言われて、冷やかしなら帰ってくれですか。あー、そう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 。なんだっけ、冷やかしなら帰ってくれって。ラーメン屋か。ラーメン屋か。あー、あー、ラーメン屋のあれですよね、うん、なんでしたっけ。焦げ村。焦げ村の元ネタって言ったあれですけど。ミナル、ミナルね。あー、そうですそうです、ね、まあ真剣にやってるからな。そうですよね。脱サラして。脱サラして。うん。あ、でもなんか俺の車のカスタムに似てるな。ああ、確かに。あ、このボンネットのところに入ってるマークは。これもしかして林彪投射ですかね。本当だ。詳しい人がいる、詳しい人がいる。林彪。林彪投射怪人列在前。おお、詳しい。ですよ、いや、元木さんってね、本名字ですから。ああ。凡字、凡字だっけ。凡字、ああそうですね、うん、私に憧れてこのデザインされたんですか。面白いこと言う人だな。出ますね。いや、すいません、憧れるのはやめましょう。なんだこれ。いや、ありがとうございました。ありがとうございました。さーって何ミリ出ますね、これ。
ごめんなさい、ごめんなさい、ごめんなさい、すいません、ごめんなさい、タバコ屋に入ろうとして、すいません、はい、片付けない、すいません、私も、失礼いたしました。あ、なんだ、黎明か、気をつけろよ。なんだって、なんですか、なんだって気をつけろよ、次から。人によって態度がおかしいと思います、さすがに。いやだ、私も失礼いたしました。はい、すいません、お気をつけて。